だよ。チケット買わないといけないですよね。これ別に指定席とかないんですね。何も書いてないですね。50元です。飛行機のチケットあれば10元引きの、40元で乗れるみたいですね。これ安全検査を通ります。私今から乗るの400キロ出るんですかね。ちょっとちゃんと確認はしてないんですけど、そのスーツさんの言ってることを信じてしてますけどね。お、もうなんかこれ止まってますね。こう入ってくる様子を撮りたかったんですよね。ちょっと先頭のとこどういう形になってるか撮りましょう。これは割とでもスーツケース持った人とかあれですね。駅のところ、こういう風になってるんですね。7号線、2号線、16号線が入っててリニアモーターカーの終点の駅ですね。この上海の地図で言うと今ですねここにいます。で、浦东空港、上海浦东国際空港がここですね。こういう風になってます。これどうなんでしょう。これに乗らずに次の電車に乗っ、次のリニアモーターカーに乗ってたらあれなのかな、いいのかな。ちょっとこれ写真撮りましょう。これ最後尾こんな感じになってます。写真撮ります。これぐらいでいいかな。なんかゆっくりしてたら行きそうですね。一番先頭に座れればいいんですけどね。でも一番前ってなんか値段高い席なのかな。ここから見るか。向こう向きに走りますよね。
ここに座りましょう。あそこになんか時速が書いてありますね。座席のあれですね、途中はなんかこう仕切りがないんですね、3人掛けで。もちろんテーブルとかもないです。一応サンシェードはあります。いつ出発するんでしょう。あと400キロって出るのかな。11列 11あるんですね。 6×11 なので66に一車両に乗るようになってます。連結は特に仕切られてないで一番向こうまで見えますね。なんか慌てて乗り込んだんですけどなかなか発車しないですね。もうちょっとゆっくり外で撮影してもよかったですね。動き出しました。上海の郊外の方に向けて走っていきます。浦东空港ですね。出発はロンヤンルーという駅です。まあ駅は一つしかないので途中で止まる駅というのはないです。新幹線とそんなに揺れの変わりがないような気がしますね。結構小刻みに揺れます。あ、ちなみに私初めてこれに乗ってます。撮影のためにわざわざ乗ってます。別に空港に行く用事は何もないんですけども、まあ、2005年から私15年間上海に住んでるんですけど一回もこれに乗ったことなかったので一度乗ってみようと思って乗ってます。確かに速いけど
まで乗れるんですけども、そのロンヤンルーって言っても結構上海のちょっと外れにあるので、そこからまた地下鉄に乗り換えないといけないんですよね。あ、今すれ違いましたね。ちょっと乗ってみましょうか。反対側に来てみました。じゃあすれ違うんですね、これ対向車線の 線路というか、これあって、一回すれ違ったからもうすれ違わない感じですね、さすがに。市内からもタクシーで空港まで行きます。このリニアモーターカーに乗ろうとするとですね、まあ、大きな荷物を持って地下鉄乗って乗り換えてと結構大変なんですね。まあ、あれ飛行機が来てます、飛んできてますね。なのでもう最初から、まあ、スピードだんだん減速してきました。時間かかりますからね。多分ロンヤンルーからでも30分ぐらいはかかるんじゃないですかね。マシャンタオ、プートンジージャン、もうすぐプートン空港に着きますね。天气还可以。1ターミナルですね。あ、ここまだなんか工事してますね。第1と第2の間、何の工事でしょうね。あ、もう到着ですね。あ、ちょっと失敗しましたね。400キロ出なかったんですねすいません。あ、これ片道50元っていうことなんで、日本円でだいたい800円ぐらいですね。地下鉄で行くと多分 3,4 元じゃないですかね。だから結構高いのは高いですね。ただ地下鉄で行くと結構時間がかかると思います。40分ぐらいかかるんじゃないですかね、地下鉄でも。タクシーでもそれぐらいか。でもタクシーの場合料金的には同じ50元ぐらいかかるかもしれないですね。まあ、私みたいに何も用事ないのに乗ってる人はいないです。先頭車両を取ってみましょう。もう一回。やっぱりなんか古いですね、感じが。だいぶ前にできてますからね。これがあれですかね、磁石なんですかね。ちょっと分かんないですけどね、どうなってるのか。そんな私みたいにカメラで撮ったりしてる人誰もいないですねみんなとりあえず着いたら早く空港に行こうっていう感じですね。
浦东インターナショナルエアポート浦东国际机场站って書いてます。あの後尾の方ですね、後ろの方ですね。私が来たのは向こうからこう入ってきましたね。結構でもこれ普通の電車とかと比べて横幅はかなり広いです。浦东空港ちなみにこういう風になってます。第1ターミナルと第2ターミナルがあって、その真ん中が地下鉄とこのリニアモーターカーの駅ですね。この磁石で浮くって書いてるのがリニアモーターカーですね。この辺が駐車場になってます。第2ターミナルはまあ新しい、まあ新しいって言ってもまあだいぶ前ですけど、第1よりはまあ新しくてですね、結構綺麗ですね。私できた第2ターミナルから乗りたいですけど、第2ターミナル確か日本に行く飛行機は中国国際航空とか全日空とかですね。第1ターミナルが、東方航空とか JAL とかが第一から確か飛んでますね。こんな感じでしたね。はい、ってあるんかな。ロンヤンルーからは朝6時15分、夜は9時40分が最終ですね。で、15分間隔で走ってて、マックススピード、ああ、やっぱりそうですね。マックス300キロってなってますね。浦东空港からは朝7時2分始発、最終は夜9時42分20分間隔。あ、そうか、これは15分と20分と両方あるんですね。でこっちは20分間隔で最高マックス300キロ。あ、だから今400キロは出ないんですね。あ、しまった、これ往復で買うと20元安かったんですね。あ、私往復で買っときゃよかった。知らなかったから。そうかそうか、往復で買ってた帰り安かった、20円も安かったんですね。失敗しましたね。で、向こう第2ターミナルですね。はい、それではリニアモーターカーの撮影この辺で終わりたいと思います。ちょっとこの後空港の中見てやりますので、ロングバージョンの方は全部空港の方も公開しますので、よかったら見てください。最後にグッドボタンよろしくお願いします。ありがとうございました。